ベラルーシの美しい体操に注目してほしいと語るチャルカシナ、ロンドンオリンピック銅メダリスト。はい、崩れそうになったんですが、こう失敗を失敗に見せない、そういった意味も素晴らしいところですね。このバランスはとても良かったですよ。した女性ボーカルに合わせて、はい、転がしも綺麗でした。ボールがまさしく体の上を滑らかに滑っていきます。こう何か触ると壊れそうなハートをイメージしているような作品ですね。繊細ですね。はい、ラストは決まりました。ボールという種目のその良さをまさしくこのチャルカシナが見せてくれたような、しっとりとした滑らかな演技でした。はい、まあ、流れるようなという演技ですよね。はい、そうですね。大変難しい技だったんですが決まりました。ロンドンオリンピック銅メダリスト、チャルカシナ、ボールの得点です。芸術点が 9.5 という得点も出ています。トータル 27.900 です。一方、予選1位通過のベラルーシディナモは銅メダリストのチャルカシナ、対するベラルーシディナモはチャルカシナ、リボンの演技。リボンに張りがありますね。ピンと張ってるわけですね。はい、ロンドン銅メダリストの実力を遺憾なく発揮し、高得点をマーク。リボン・チャルカーシナ、ディナモ・ベラルーシ。チャルカシナ、クラブの演技。ジャズアレンジのキャラバンに乗せて、はい、こう軽快に踊りますね。かなりこう細かくピアノの音がね。そうですね、その細かい音を彼女はクラブと体で表現しています。バランスは良かったですよ。そして一つ一つ音を表現していきます。おっと、一つ落としてしまった。まだ投げ技が続きますが、なんとか取りました、はい、ちょっと本人も首をかしげましたが、あの落下というのが痛いミスにはなりました。そうですね、はい、惜しかったですね。ここ
ここですね。良かった演技だったからこそ惜しかったですね。ベラルーシディナモのチャルカシナ、やはり実施点9点を割ってしまいました。トータル 27.150 です。